めんどくさね。なんか、おえちゃんってなんか、周りに物申すくせ、自分に言われるとなんか、瞬間するな。めんどくせえな、おえちゃん。騒ぐよ、俺。おえちゃん乗れんの自転車。目の前大先輩で。いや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 。でもね、おえちゃん条件満たしてる。あの応援のルートはな、お母さんと仲いいことが条件やでな。じゃあいけるわ、じゃあ。じゃあいけるわ。お前声かわいいな。え？おえちゃんムラムラしてきた。声かわいい。バケモン、俺バケモン。おえちゃん事前に言われてパニクるからってんだよ。あ、こんな心の奥がポカポカするんよな、名前呼ばれると。じゃあ俺もパニクればいいってこと？パニクればいいよ。あかんよ、パニクんな才能よ。まっすぐ進もう、そのまままっすぐ、左。左、こっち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 。おつもでまっすぐ、ナイス。受けろ、あたしだけ任せろ。で、どういう感じだったの、付き合ってて。いい感じだった。なあ、どういうこと。どういう感じだったのって何。どんな女やってん。どんなって。え、おえちゃんってハンマー取ったことないの？ミラージュはない。他のキャラであるのか。オクタンで、あの、怒りファンマー2500は取ったことある。ミラージュ。あ、オクタン使ってんの普段。え、普段ミラージュ。あ、ミラージュなんだ。うん。ホールド、に、な。どうも皆さん、こんにちは。僕です。俺さ、設定めっちゃ変わるんだよ。めっちゃ声入ってるよ。ちょっと待って、ミュートしやなあかん。本当にエペックス。ちょっと待ってよ、どうやってこいつらの声ミュートにすんねや。変わるんだよ。うるせえよ。はい、はい、こんにちは。私です。大江の高行と申します。本日はですね、繁盛さんと龍くん、まあ、説明文の方に、どんな人物かは書いてあるんですけど、このお二方と、エペックスフルパでやっていきたいと思いまーす。よろしくお願いしまーす。お久しぶりやな。今日なんでこのメンバーでやるかというとね、まあいつもね、繁盛さんにはお世話になっているのと、本日もお世話になります、あのリュウくんっていうね、あの多分10年後にはね、配信会でね、繁盛さんのようなね存在になってるであろう、未来のスターとね、やらさせていただけるということで、私楽しみにしております。では行きますか。今日はあのプラチナ帯潜っていくから大丈夫か。なんかそれやだなって。いや、やじゃねえよ。今のうちに唾つけとくんやわ。よーし。こうか。レンタナとかその辺だ。なんか喋ってるわ、めっちゃ。そう。メカは俺の普通の友達。はーい、どうもー。こんにちははい、こんにちは。あ、声聞こえてるね。よしよし。あ、もう潜る感じ。よし、行きまーす。潜る感じ。何しに来たんすか。ちょ、オープニングトークとかもしたかったからさ。ああ。ちょっと、おえちゃんが回してくれるじゃん。いや、それはちょっと繁盛に任したいな。ちゃんとコミッションじゃん。だって、あの、この3人で喋るの。え、3回目くらいだよね。え、3回目。おえちゃんと？え、3回目じゃない？繁盛、もう。4回は話したことあると思うで。今日で5回目ぐらい。多分、おえちゃん違う。多分、リュウくんとってことじゃないの。あ、そうだよ。アスペです、喋れば。え、これジャンプボタンなんやっけ？ RB か。え？ちょ、画面に書いてあるよ、画面に。ちょ、めっちゃ久しぶりかも。俺もちなみになんか久々な感じするわ。え、嘘つくないよ。昨日の昨日やってたやん。昨日やってないよ、俺。え、昨日くらいやってたよ、繁盛さん。俺が DM 送って、その1時間後くらいに俺の DM 無視してやった。3日前だろ。3日前だっけ。あ、でも3日前だよ。俺これ多分本業バランス調整した方がええのと被ってるのとで、今ちょっと忙しい。終わったこれ。あれよし、音量調整できる。あ、終わりです、これ。どこだ。ちょっと、繁盛さん頑張って。下げて、繁盛はこのまんまで大丈夫かな。よし。あ、ごめん。開始待ちになったわ。俺放送優先したやついるって。まあ焦るでしょ、繁盛さんなら。いや無理や、なんもない。いや、もう完全にバレてるわ。うわー、マジ。こっち、あー、頑張れいいよ。え、うまい。うわー、すまん。お前ら二人マスターなんじゃねんかよ。まあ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 。ごめんなさい。じゃあもう俺がジャンマスしてしまって悪いとこ落ちたからな。いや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 。いや、繁盛にやってもらおう、繁盛さんに。あ、そうさせていただきます。でも、リュウくんマスターなんか弱えな。え？いや、繁盛さんどんだけやってんの、エフェクス。
え、なんでお前らマスターなのにプラチナでやってんの？いや、わからん。俺シーズン8から始めたからね、ちなみに、Apex。え、シーズン8っていつやっけ？全然最近だと思う。最近。そう、そうか。シーズン、あれ、俺、あれ、ヒューズのチキ。この、俺、じゃあ全く俺と一緒や。そうだね、多分。おえちゃん見て始めたんだもんなって。そうだね、俺。おえちゃんやってて面白そうと思って。本当にか。俺があれになってるんや。うん、憧れだったからね。ああ、あれ。え、嘘やろ？俺の姿が見え。嘘だよ。嘘かよ。でも年齢倍違うんでしょ。そうなん。じゆうくんお母さんいくつやっけ？え、37。え、俺とほぼ変わんねえ。変わんないじゃん。ほぼ一緒か。男と女どっち。あらららら。ら今日お母さんは配信しないの？え、しないよそんな。お母さん配信してんの？たまに一緒に配信してるやん。どこ降りよっかな。一緒にゲームしてるだけだよ。おい、俺に渡すなよ。ごめん、譲るんやった。班長に任せるって話じゃなかったっけ？俺別にリュウ君でもいいよ。あ、いい。いや、覚えちゃう、すごい。じゃあ、あれやだ。ねえ、勘弁して。もう誰かがやらなあかんにゃ。おいちゃん、ピン刺して反対行くからね、気をつけて。報告ちゃんと。あの、お箸の方とかそういうのでやらないと。俺、お箸左やねん。あ、めんどくさ。もちろん、もそうは。めんどくさって差別や、これ。めんどくさて。おえちゃんってなんか周りに物申すくせに自分に言われるとなんか瞬間するな。めんどくせえな。おえちゃん騒ぐよ俺。なんかめんどくせえな。よく言われるよ。いいや、めんどくさくても。俺が住みやすい世の中ならそれでええねん。いや、俺殴られてなんか。え、いいの？いるいるいる。なにこいつ。いく。これ隠れんのしてんのかな、この辺。してる可能性あるね。やべ、なんか久々やな本当に。ペックスちょっと緊張してきたわ。俺が緊張したらそんなに面白いんか。おえちゃん、パニクるとおもろいからな。ちょっとさっき自分のリピーター打った音が怖かったもん。もう怯えてるじゃん。銃声だって。無理だ、今の。頼む、キャリマス。キャリマスじゃ無理だ。キャリマス頼む。来たゴラスイッチ。ああ、もうキャリマスあんま強くね。いや、キャリマスだからしょうがないって。俺今日絶対余裕やと思ってたんやけどな。すいません、もっと頑張ります。いや、頑張ってくれよ、ハンジョさんと。俺にも頑張ってって言えよ。いや、ちょっとどんだけ期待されてんねん。よし、ちょ、もう最初から丁寧にジャンマスをしてもらおう。ちょ、俺が来たら回すで、お二人で頑張ってください。オッケー。ジャンプ多分やったことないからやって、繁盛さん。え、ジャンプ普段しあんの？全部味方に任せろ。ああ、そうなんや。自分でやった方が上手くなるけどな。めんどくさいもん、ツイッターいじってる、あいつも。ツイッターいじってんの？ツイッター見てエロ画像検索して。違うって。だからさ、やめてよ。違うって。本当に俺そういう印象つくからやめて。お前声かわいいな。え、おいちゃんムラムラしてきた。声かわいい。バケモン、俺バケモン。いや、怖い。俺が2倍の年の男だと思うとめっちゃ怖いな。怖いわ。マジになるってことはない。どこにも行かないしな。もっと外に。俺が17の頃ってもっと変な声してたわ。生まれつきなのよ。え、おえちゃんでこれ声変わりしてその声なのか。そうだよ。え、17の時どんだけ高かったんだ。じゃあ高いってことだよね。今のリュウ君より高いぐらいかもしれない、下手したら。そう、まあ同じぐらいかな。けどマジで、うん、声変わりしたいな。伸びしろめっちゃあるじゃん。じゃあ配信者の。そうやね、リュウ君声変わりしたら俺みたいな声になるかもしれんし。あ、マジでそうなんじゃない。それだけは避けたい。もっと低くなりたいわ、もっと。めっちゃ嫌そうや。いやいやいや、もっと低くなりたいよ俺。あ、わかる、低い声に憧れ。俺と一緒や、あの頃の。あ、もうダメだ、同じ道たどるわ。そうだ、全く一緒だね。じゃあね、同じ道たどるわ。
そういえば繁盛、俺の150倍スプラトゥーンうまいらしいな。え、間違ったこと言ってる？おいちゃん間違ってたろ、ごめん。今度150人俺連れてくからな。おいちゃん言葉のあやですよ。狩りの始まりだ。150倍って言って150人ちゃんと連れてくるやつ見たことねえな。死神はいつも俺を追ってくるが追いつけないのさ。かな、頑張るか。あなたは叩く。頑張ろう。100倍ぐらいにしてやるよ。その差はでかいぞ。でかいな。おえちゃんならできる。降下する。こらえて。プラ3自体が2回しか行ったことないでな。そりゃプラチナでもんのめっちゃきついよ、多分ソロだと。あ、そうな、やっぱ、うん、みんな強えもん。みんな強いね。絶対みんなスマホやろ。あれ、お前らみたいなのが潜ってんねやろ。あれ、スマホは別にあっていいでしょ。何か迷惑かけましたか。まあ、俺が迷惑だよ。弱えやつが迷惑だよ。すみません、弱いやつ見えませんでした。しゃあねえな、強くなるしかねえわ。ハンジョさん一番強いからね、エペックス。まあね、めっちゃ持ち上げるやん。まあ、ハンジョうまいな、本当に。こいつマジであれだよ、あったら飯たかってくんだよな、このガキ。そうな。いや、別にそんなことないよ。早く東京行きてえな。マジで会ったことあるんや、ハンジョとリュウ君。あるよ。うん、だって一緒に。なんか NPB ってやつ出たから、そうそうそう、だそれでこいつのエロガキ問題が出たんだよ。浮上したんや。白が生えてたらしい、繁盛さん。あ、やばいと思って。白が生えてた、繁盛が。なんかこいつのせいで面接落ちそうやった。そう、俺陰謀に今白が生えてんで。もう日本な、日本。それストレスなの？いや、わからん、年。これ違うポータルや。家の中じゃねえ。やべえ、俺これやばいかも。めっちゃいるわ多分これ。別舞台や。これ敵のリュウ君や。それやってる。ゴローバ下降りた。あっちぇー。敵やってんな。あ？俺のとこ、俺のとこ、俺のとこ。これ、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 やれやれ、ナイス。落としてくれ。あ、俺もこっちだった。あと無理だ。これ、リュウ君、話した。あっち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 。落とし、落とし、落とし。落とし、落とし、落とし。すぐ落とし。オッケーオッケーオッケー。ナイス。ちょっと待って、ロング棒を。シールドをリチャージ中。めっちゃパニックってて笑った。ちょ、怖い。おいちゃん大丈夫、もうこれで敵いなくなった。 ありがとう。あ、もう大丈夫なんやな。ここいない、ここいるよ。あ、なんか一人やったわ。ちょっと3倍やる。ナイスナイス。やるじゃん。やっちゃった。よし、もう一人だ。え、あとレイスがどっかいるよ、その辺。俺の子だ。終わり。ナイスナイスナイス。リングは遠くない。残り45秒。あの上か。これね。なんかドーム入ってる。あ、ご完全だ。上のやつあった。上のやつあった。騙されたな。騙されたな。超ジャンプアップするやつ。騙されたな。アークスターバンバン飛んでくる。頑張れ。じゃあもうごめん、無理や。相手降ってきた、降ってきた、相手一人。上取る、これ。もうジブジブ。くそー、後ろにもいるぞ、こっちや。二人いる、二人。これ上いけんじゃね。うわ、一回巻きたい、俺。そっかり割れてる。ジブ周辺にブラハがこっちで回復してる。あっちいけど、奥多摩そっち行った。ナイスー。まだやった。溜まってるよ。ナイスナイスー。いや、やったねー。よしよしよし、いいね。ふぅ。あ、俺なんだ、いいよ。おえちゃん飛ぶやろ。おえちゃんやっぱジャンマスやんないとな。うまくならんもんな。練習しないとね。頼むわ。
ここにしよう、駐輪場にしよう。駐輪場じゃないだろ。これ違うんか。どこは駐輪場なのこれ。え、なんかこれバイクがこうやってスケボーとか走るような感じのなんか。スケボーとか走る感じのとこ駐輪場じゃなくね。自転車も走るかもしれんし。あ、なるほどね。自転車って走れんのか。あるよそういうマウンテンバイクの競技。え、おえちゃん乗れんの自転車。うん。自転車は乗れるよ。すがに乗れるか。自転車は乗れるな。同時ワンチャン乗れないんじゃないかと思ってたけど、俺運動神経は割といいんやで。そうなん、嘘。あ、嘘か。で見え張るよ。俺じゃあなんか敵いるような近くに。ちょっと待って、うん、いる目の前いる。やばい、俺武器ない。任せろ。ちょっと任せろ。俺もうほぼ死にかけ。よし、37。なんか目の前にいるやつ詰めてたい。あ、45ってあれか、45のことか。あ、そうそうそう。あ、そっち、45派なんや。え、45じゃね。俺 D45 って言ってる。あ、そうそうそう。45の方がなんかかっこいいやん。あ、まあ確かに。まあ彼中学生だから。そうやな、英語で言うのがかっこいいとか思ってる。自分の名前とかアルファベットで書いてんやろな、ね、教科書とか。うわぁ、もう恥ずかしい。俺今ツイッターの名前アルファベットだ。変えよう。そうなの、ツイッターひらがなに変えとこ。一周回って大人になるとひらがながええってなんねん、あれ。そうなの。ゆうくんって名前がダサすぎて英語にして紛らわしてた。まあ、でも大人って言ってるけど、こう同時ですけどね。俺高3の頃に、あの高校2年生までは大江の高行って漢字で書いてたけど、高3の頃からひらがなで書き始めたわ。ちょ、ひらがなのがええんじゃねえかみたいな。あ、じゃあ一周回ってんな。うん、それが大人になるってことよ。なるほどね。まあ、今日で学んでけよ、うん、リュウ君。ああ、そうそうそう、学ばせていただきます、先輩方から。ちゃんと俺ルートに行くにはどうしたらええのかっていうのは、全然そうなって。おえちゃんルートじゃあ、繁盛ルートも教えたってくれよかったら。いや、繁盛ルートもな。おえちゃんルートしかないわ。何だよ、おい。もう、俺ルートにしな。そうでしょ。お前すごい失礼だぞ、今目の前大先輩で。いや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 。でもね、条件満たしてる。あの、大江のルートはな、お母さんと仲いいことが条件やでな。そうなん。じゃあいけるわ、じゃあ。じゃあいけるわ。めちゃくちゃいけるわ。よかったな。俺がジャンプマスターだ、当然。こちらジャンプマスター。俺なんや。じゃあ俺初動からファイトバンバンしていくよ。うん、行こうぜ。初動ファイト好きだから。うん。初動ファイトしていこう。よし。なんか誰やこれ。誰やこれ、渋谷の当てや、これ渋谷のハロウィンになってるやねえか。うん、俺じゃない。マナーの悪いやつや。いや、ハジでさ、いつもポイ捨てしてるからな。ポイ捨てするけど、なんなんしてんの。うそー、やめしてる。地球がゴミ箱だろ。やべー、この人は。逆にや。いや、犯罪上等だ、やっぱ。冗談や。よし。ポーションが手に入らんかな。なんでもいい。お前、何2個使ってんだ。はい、はい、やほー。せ、仕事遅いからダメなんだよ。ちゃんと分けるな、あんたら。全部それ大江ちゃんに返ってくるわ。いや、大江ちゃんが仕事遅いって言ってるよ、こいつ。ひどいひどいひどい。あー、開いてない。言いがかりだ、言いがかりだ、言いがかりだ。開け、開いてない。はい、こいつは2個使ってるから、大江ちゃんできないね、クラフトね。いやいやマナー悪いやつがいんな。お前まだ作るのか。いや、作らんけどね。よし、今日は回ってきて、やっと。まずタボちゃんと。おい、大江ちゃん。うん、おえちゃんとやるときだいたい木工戦なのね。まあそうね。こんなビッグな。俺普通とかはあんまやる人おらんからそうなんねん。おえちゃんはね、扱える人がいないからみんな。扱える人がいないって。うん、何パッチあっても言うこと聞かんぞ。見物みたいな。そうだよ。そうなんだ。でお前が17歳じゃなくて20歳ぐらいだったらもうおえちゃんは話しかけてくれないよ、うん、お前のこと。えおえちゃん若い子みたいな。そうやな、若いからこそみたいなとこあるかもな。じゃあ俺が20になったらもう話しかけてくれない、うん、もう縁切るよ。だからそしたら次の17歳あたりで。そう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 。最悪だ、このおっさんマジで。デカプリオは女が25歳になったら別れるらしいわ。
カブリオも最悪だ。子同時でカブリオがいるわ。ひでぇ。しょうがないよな、それは。うん。まあまあ、パー。いや、でも嫉妬するもん、俺、若いってだけで。17ぐらいまで振り切れとったらまだ。これからちょっと俺色に染めようって思うけど、20歳ぐらいのやつ一番嫉妬するわ。ここは着地に向いてるかもしれないが、あんまりいいじゃん。なんか、はい、配信者でよくなんか嫉妬するとか言うけど、それどこまで本気かわからんのかな。メラメラよ。メラ。おえちゃんはちゃんと嫉妬せそう。そりゃそうさ。おえちゃんそこがいいわ。いるね。いっぱいいるね。あ、いっぱいいる。うん、いっぱいいる、いっぱいいる。こうやな、ジャンプのタイミングあんま良くなかったなと思ったんや。いや、大丈夫、大丈夫。全部やってくれるから。うわ、たまねえ。あー、とんでもねえ。どんまい。いやー、ちょっと、ジャンプって頼むわ。これダメだ。ジャンプのせいじゃないよ、別に。いやー、大丈夫。いや、俺のクソジャンプが。苦しそう。ちゃんとやるか。じゃあます、頼んます。まあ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 、そんな呆れないでくださいよ。ナイス。よし、じゃあ俺、あれするから、お前、終えちゃおう。あ、じゃあ俺起こしてくれ。Thank you。 いや、僕は起こさせていただきます。じゃあ、まあ後輩だから。僕はやらせていただきます。うん、やれよ、早く。パワハラ。はい、行きます。行け、ガキ。はい、はい、はい、行きたい、行きたい。あーし、じゃあ、出勤するか。ほら、18。やめぇ。やばい、レッパ来てる、患者さん。あ、マジか。全然冗談やめろ、お前。本当だって。いや、相当削ってる。だって後ろから別来たこれ。うわ、最悪だ。あ、ありがとう。あ、パス合ってる。あう。こっちジャンプリっぽいかも。じゃあ起きたら中入ってね。はい。あ。何？なぜ？敵来てる。ほんと。ああ、上にいんのね、これ。ルール違反するわ。頑張れ。助けられたミラージュが今度は助けてやる。これ、俺、どうすればいい？え、レベルさんダメで。あれ？あ、ダメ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 。残り30秒切った。バレるな、バレるな。見逃してくれ。これはバレてないということでいいんかな、俺。バレてないかな。無理だったか。バレてたわ。なんだ今のレース。サングラスみたいなストーンで見えてないかと思ったけど。おえちゃん。胎児出てます。ごめんなさい、忖度がやべえよ。くそー、そんなんかせやった。あと布団ちゃんも多分出てます。よっしゃ、この俺がだから、じゃあ次俺ってことやん。あー、リレー式で考えてるわけか、うん、でもうね、誘い来てるはずなんだよな。あ、そうなん。なんで俺ちゃんダメなんだろうな。おえちゃん頑張ってんのに。ねえ、こんな頑張ってんのに。人とコミュニケーション取れないからかな。なんだろう、原因。あ、そんなことないよ。ここに着地ができるかどうか。好きな子にいたずらとかするタイプ？いや、当たり前だね、それは。え、好きな子おんの？いないよ、しっかり聞くなよ。いない。え、そう？いないよ。ただこんな長時間ゲームできないよ。こいつもできるだろ、長時間ゲーム。いや、できないでしょ。女なんか待たしとけやろ。最悪だな。最悪だ。最悪じゃないよ、当然のことだ。ゲーム言ってんだ。当然だ。うん、ほんとだ。女なんか置いてけ。よーし。
残りは半分。ダメージとは俺関係ないと思うけどね、エーペックスなんか。ダメージ比べる人いるけど。うん、あんま関係ないよ。まだ100ダメージくらいしか出してないからね、俺。変わんないよ、0と100なんて。そうだね。そう。いや、ちゃんと盤面に関わってるかどうかよ。まあ、今んとこ関われてないけど、別にそんな気にしなくていいよ。うん、大丈夫、大丈夫。今んとこ気にしなんとくわ。うん、今んとこ気にしなくていいよ、めちゃん、全然。じゃあやる？あれ、おやった、こっち行った、おいちゃん。このジャンパ使って、おいちゃん。このジャンパ使って、こっちの壁行くよ。はい。オッケー。行くよ。行きまーす。あのさ、なんで俺の名前は呼んでくれないの？お前は言わなくてもわかるやん。もう呼んでほしいのに、名前。俺も名前呼んでほしいタイプやね。うん、や、名前呼ばれて嬉しいよね。そう。おいちゃん、事前に言われてパニクるから言ったんだよ。あ、こんな心の奥がポカポカするんよな、名前呼ばれると。じゃあ俺もパニクればいいってこと？パニクればいいよ。あかんよ、パニクんな才能よ。俺のエンジャー。 OK、 中取っとくよ。あ、次の円に入ってるな。あ、OK。 おいちゃん、あれ撃てる？肉ダメ入った。上にもできるぞ。上潰せ、上潰せ。ジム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 。オッケーオッケー、ジェブ行くよ。まだ、お前詰めてんの？あ、もうやってるじゃん。だこれ、ヒューツヒューツ、ゆっくりやってやってた。起きたの、これ起きたの。あ、死んでた。大丈夫、あと言えなくて。あっちちゃんとやったー。よっしゃー、ねえ。一歩取れたかな、おいちゃん。うん、フルボ入ったと思うよ、多分さっき最後で。いや、どうやろう、5ポイントかもしれんけど。おいちゃん、うまかったわ。いや、ここが悪くなかった。あ、でも、繁盛すごいよ。リュウ君、自分で料理作れるんてよ。え、どういうこと？何？自炊してんの？お母さんがいないときは作れるんてよ。何作んの？料理。ね、ラーメンかな。ラーメン？ラーメン作れるのすごいやん。俺作れんからってこと？いや、なんか、お湯入れるとできるらしい。それ俺も一応できるわ。あ、でしょ、うん、やっぱ俺ら料理できるよ。あ、じゃあやっぱ似てるから、おえちゃんになるね、お前。あはは、やったー。ね、ネギ切ったりすんの？ネギは、冷凍のやつ買ってるから、パラパラ切り分けるだけ。お前、よう料理できるって言うたな。え、これ料理じゃない？俺は今日、繁盛と来る前に料理作るよとか言って、家庭科でやったじゃんとか言うてたのに。はい、だってお味噌汁作るのなんてあんなもん、なんでも誰でもできる。あ、俺それ作るやんわ。え、じゃあ貸した俺の。負けたよ。なんも見えねえ、当倍だから。携帯貸して。うるさいな。俺だって2日ぐらいお母さんが会わんとご飯作ってって言うたら、最近どうなってんのって言われるわ。どんな感じって。俺今日だから16時ぐらいに晩ご飯を食べにお母さんとこ行ったら、今どんな感じって言われて、ご飯かなって。どんな感じって言われて、どうやって答えんの？え、うん、ご飯食べる感じですって。何の会話それ。どういうことなんそれ。風呂かい、ご飯かいみたいな感じで。ぼ結婚生活じゃん。うわ、いや、二人上いる。コタロ、コタロ、上いない、ジャンパ、足ジャンパね。ここいるわ。これ潰しちゃおうか。いけます。いけます。メロンいるわ、一人。これジップ撃って、ジップやつ撃って。やれ、絶対やれ。あれ割った、肉ダメ。あいつガチローだけど。すいません、一発も当ててません。あー、シャネ。いや、これはジップジャンパー。いえ、これやろ。そこ、うん、行く。上待って、おいちゃんにキルパーあげるわ。いや、いい。これもう撃つな、ゆうくん。どこだ、キルパーどこだ。これ。任せろ、これだ。やれ、ありがとう。はい、するな、おいちゃん。シールドをリチャージ中。うぇー、よし、取っとく。待って、取っとく。さっき相手キンノックね。ダウン、うわ、反逆。あ、割った。あ、ジャンバル飛んでる。
なあ、よし、やれるやれる。あともう4ダウンしまった。そこ4、空爆よ。ごめん、2人とも40くらいやってる。いける、おった。この裏、この裏。いや、バッテリー巻いてる。攻撃を食らったわ。ナイス、ナイス。いや、正直言ってウィングマンじゃなかったら勝ってたわ、今の戦で。一瞬で。つけて持つからだね。いやー、ウィングマンリピーターダメだやっぱ。何してんねんお前。いや違う、だって結論って聞いたからさ、うん、強いかと思って思ったんだけど、ね、そんなことない。ホラーつくの、ホラー吹きだ。はあ、未だにアンチがいなれねえよ。なれない、焦る焦る。痛くて嫌だ、音がキモいわ。そう、キモいよなこれ、わかる。嫌だ、怖いよなこの音、うん、そうなんよ、ビリビリする。あ、やべえ、俺肉ない、焦る。あ、待て待て、 あのな、あるから、俺デカ肉持ってるから、後で、ちょ、待て、間に合わんか。とりあえず、入った方がいいんちゃうか。多分間に合う、多分間に合う、多分。いる？見えない。ください、ちょ、待ってな。いると思う。いた。ごめん、気のせいかも、草かも。草だとも相手。いる。え、影やわ。レース影やったわ。ああ、ごめんごめんごめん。ちーちゃんの影送りしちゃった。懐かしい。懐かしい。ごめんごめんごめん。大丈夫大丈夫大丈夫。ああ。おい、パニクらせんなお前。ごめんごめんごめん。あ、心臓が。ここいる。なんこれ当たんねえんだよ。あそこに敵がいる。落ち着いてきた。ごめん。マジごめん。どう、手汗びっちょ、ま、脇汗出てきたやねえか、おめえ。待てよ、ほんとに。ほろん。いや、ちょっと、いや、一回だけ投げていなかったんだよ。ドキュンすぎる。オッケー。警告。騙されたね。さあ、デコイの出番だ。撃たれてる。この裏割ってるよ。もう一人。敵が間近だ。目の前にいる。マグロはじゃないじゃん。一回ここでこけるよ。死んだ死んだ死んだ。あそこに、あの、なんだろうこれ、パスマインだ。ライトは全然ねえわ。ある。俺もちょっとしかないな。くわ。この中一人いると思う。ここに敵がいる。いるね。うん、さっき入ってた、さっき入ってた。顔出るよ。敵の姿を当たってる、当たってる。中詰めるわ。待って、俺上でカバーする。そいつや、俺をやったパス。やった。これ詰めた方がいいよ、リュウ君。オッケー。これワンパワーした。そこや、ナイス。後ろ、後ろ。見えん。ガッツ見えんけど。これだ。待ってる、ナイス。オッケー、ナイスよっしゃー、おいー、ちょっとーくそーしゃー、いいよー、ナイスチャンピオン。よしよしよし、いいね。エーペックスのチャンピオンとなりました。いいチャンピオンだ。よかったよかった。うん、はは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 は。おい、3つ取れてるじゃん、ナイス。まあまあ3つ取れたけど、いや、すごいな、俺1人やったら不安でしょうがないのに。え、普通そうですよ。ご当時感出てるな、ご当時感出てるな、うん、こうして。おえちゃんって寂しがりではないでしょ。寂しがりではない、ただなんかどっか1人で出かけたりはできない。そうなんて、俺今さ、血便と切れ痔がやばいやんか。あ、うん。お母さんに病院調べてもらったわけよ。連れてってくれやんって言うだけど。やめてよ。連れてってはくれやんっぽい。なんでダチョウ布団のエゴサはできて、それはできないの？家で調べるだけやん。
病院行くだけやん。下だね。こいつこいつこいつ。待ってる待ってるこれ。めっちゃ当てるやんワンママ。気をつけて。ノックノック。カバーするカバーする。もう拳が出てる相手。割ってる割ってる。いいよ巻いていいよ。リュウ君巻いて巻いて巻いて。こっちこっちこっち。俺のとこ巻いて。俺がカバーするから。お前後ろ来てる。じゃあ何落ちたよな。割ってる。ナイスナイスナイス。リカバテ使うね俺。巻いていいよ。あ、ちょっと降りてる。気がよ。大丈夫大丈夫。普通で。肉巻いていいよ。ゆっくりでゆっくりで。さてと次は。時間かければ勝てる。こっちがいる。みんな。ここいるから。ここ行きましょう。あ、いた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 。これスワップ用に核入れたいけどな。相手後ろ来る。後ろ降りた。敵が近くに。俺詰めるよ。ジップ行こう。どこ。こっちだ、俺のとこいた家中これね行くよ。うまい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 。ナイス。え、もう終わり。終わり。ナイス。もう最後の舞台。嘘。ゆくうまいね。いやいやいや、ナイスー。エーペックスのチャンピオンとなりました。よしナイスナイス。いいカバーやな。うん。ナイス。ウィングはマジ強えわ。めっちゃ当ててたもんな。めっちゃ当てた。はい。よっしゃ。いや、当たってくれ。いくぞー。マジかよ。ここやべえな。多分ここ本当にやべえと思うわ。勝てればどっちでもいいんだが。どう？ここめっちゃ激戦のイメージ。俺真ん中で紫山取りに行く。早く降りることしか考えてねえ。これはここアワーマル。うわー、紫アーマー捕らえた目の前で。もう一部隊いたぜ。ごめん、パンチで落とされたわ。うわあれでは。え、ガチでえぐいって。え、待て、終わった。俺これ死んだ。は、生き残ってくれ。一人にしないでくれ。あ、俺ハンジョーの方見るべきやった。うまいうまい。いやいや、一人やってるわ。あ、これ当たんの。あーもうめちゃくちゃやな。あー、いい。頑張れ。あれ、あ、入ってなかったんか。そのままハンジョーさんの渡れるんじゃ、うん、ワンチャンね、回収できる。ハンジョー回収して別のとこで起こそう。ちょっと待った方がいい。ちょっと待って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 。無理だ、もう無理だ。いや、すごい、たぶん。でこいの振り、でこいの振り、でこいの振り。分かってる、分かってる、分かってる。頼む。頼む。バレるな。何今の、何今の、何今の、今の何すり抜けた。分かんない。今の何今撃たれたよね。20秒ぐらい開始しよう。オッケー。え、もういけるんじゃね、もういけるんじゃね。いや、待とう。あえてジップ落とした方、前いる。なんか今、撃たれてなかった。行こうぜ、おいちゃん。行こう、今。あと1分でリングが閉じる。その家入って、左行って、はい、はい、お箸持たない方。お箸、お箸割れてる、割れてる、そのままちゃん。分かってる、分かってる。えっと。よしよしよし。こいつ、まっすぐ進もう。そのまま真っすぐ、左。え、左、左、こっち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 。お箸を持つ方で真っすぐ。ナイス。受けろ。あと足だけ。任せろ。で、頑張れ、頑張れ。へへへへ。お箸持つ方行こう。お箸持つ方行こう。お箸、左やで。大丈夫？左。左なんか。お箸持つ方。ナイス。あ、バッテリーあるから漁られてない。来てない。ナイス、ナイス。いいよ、いいよ。いいよ。よし。ハイドしてたら、とてつもなく暇じゃない、これ。ま
さすがに、まあ、キル取ってくれる妖怪ウォッチの話でもしようよ。ないよそんな話。好きな声いないって。聞いちゃった。やめてよ。本当の話を聞きたいんやけど。いないいない。どんな女が好きな。俺ショートカットがいいな。外羽のさ、これ具体的なあれあるぞ、イメージ。外羽ショートカットがいいな。外羽ショートカット、くるんってしてるやつか。そうそうそう、後ろの毛がに、ね、かわいい。あれちょっとちゃげの、あ、ちゃげもいいね。ちゃげも、うんうんうん、はいはい、ボブくらいが好きだな一番。うんうんうん、ショートくらいの。ガッキーみたいな。いや、ガッキーいいね。ガッキーがいいの。でかすぎない。でかいな。ガッキーめっちゃでかい。175あるよ、少なくても。え、あるわけないやろ。いや、もうガッキー絶対175は間違いなくある。絶対ない。いや、検証の結果では189らしいけど、多分現実的には175やと思う。絶対嘘やん。だって170って言ってたけど、まだ身長伸びてるっていう昔言ってたんや。170ないぐらいじゃない。いや、170は絶対超えてる。ヒール履いてる子じゃないか。半蔵さんと一緒じゃないじゃん。何のガッキー、ガッキーの何知ってんのよ。本当にでけえから。マジで？うん。だから169って公式では言うてるけど、169って言ってる女が169なわけないやん。確かに。え？うん。あるんだ。星野源よりじゃ高いのか。そうやろね。え、それを聞いた上でリュウ君、あ、楽器どう？いや、楽器もやめとこうかな。狙ってたけど。そうなよな、自分より背の高い女抵抗出るんよな。さすがに。このアッチどうすんねん。そういう話学校とかでする？どの女優好きみたいな。俺そういう話はしないかな。好きな人いないし、まあまあ聞かない。できたことないのみたいな。ないない。いや、できたことくらいはあるけど、今いないよ。ほうほうほう。いいよ。なになになに。青春やな。まあ、なんだ。不思議。どういう感じだったの？付き合ってて。いい感じだった。なあ、どういうこと？どういう感じだったのって何？どんな女やったん？どんなって、俺より身長高かったな、でも。なんか、そうなんや。え、ガッキーと付き合ったの？いや、ガッキー、ね。ガッキーもと可能説か。そう、ちょっとガッキーとは別れて。現在やってないもん。何、じゃあ、リュウ君中学生の時とかってこと？いや、小学生の時だね。ああ、小学生の時なんだ。中学生の時くらいからもう、なんか、やっぱ最近の小学生ってそうなんや。の時ってまず女子身長高えからね。さあな、確実にあいつらでけえから全部負けたわ。うん、小6卒業ぐらいの時は147だったし、みんなでかかった。あ、俺も140。あ、俺もそんなもんやったと思う。みんなでかかったな、女子。で、女子あんなでけんだろうな。わかんないけど、最初から完成されてるよな。あ、ちょっと、まあ、スタートダッシュしてんやろな。まあ、中2ぐらいで友達が多分、中1とか、中2、中3ぐらいで、みんな。チビがいいわ、チビが。中3ぐらいで女の身長抜くね。うん。そうそう。よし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 。よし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 、ここや。うんうん。あったけえ、性格はどんな女がええの？え、性格？うん。うん。せ、なんか。なんか俺のこと好きじゃない人がいいな。何、追いかけたいタイプな？もうリング内だ。そうだね。好きじゃなくて付き合うこと好き。好きになってほしくない？え、欲しくない？好きになって、最初から好きなんじゃなくて、なんか好きになってほしいやとか。あとから惚れさせんのがええんや。そう。俺なんてあれよ、女の子と遊びに行ったら思ってたんと違ったって言われて振られることの方が多いで。それ覚えちゃうん、見た目に騙されとんねん、あいつらアホやで。覚えちゃうマジで。あれだな、騙されるだろうな、あるだろうな。思ってたのと違う。ちょっと話分かりそうだけどな。このまんまなのに。いや、カラーは想像できないよ、ちなみに。あ、
追いかけてんだ。こっからそうなんだ、好きになってほしいんだな、だんだんね。うん、なるほど、そういうなんかサイコパスみたいな考え方だな。なんでそんなこと言うの？知らない？だって大変じゃねえそれ。ええ、いやでもどうやって付き合うの？付き合うのむずくない？付き合うのむずってまず仲良くなるじゃん。一番最初の印象だよ。一番最初の。付き合う前の話だよそれ。え、あ、そうそうそう。あ、そうだった。印象どうと言いますと、どうすればいいんですか？印象はもう普通のなんか知り合いみたいな。うん、うんうんうん。でそこからなんかまあなんかで仲良くなるんだよ。なんかって何よ。例えばなんか文化祭の準備とかでちょっと遅くまで残っちゃったりとかさ。あーはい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 。ちょっと待って、ジンマシン出てきた、ジンマシン出てきた。そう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 。何何何何。ちょっと止めて止めて止めて、これを何何何何何。怖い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 。何何何何。マジかよ。何何？なんで俺じさん引きこもって家にずっとくそ。いやこれ実体験じゃないよ、これ想像の話だからね。なんだよ。実体験はなんもねえよ俺。なんだそんな想像ぐらいやったら死ぬほどしたことあるわ。よかったよかった同族で。妄想バグ取ってきた。なんなら未だに俺寝る前に文化祭の準備してる時あるからな。やばいな。妄想でな。怖すぎる。いや文化祭準備したかったな。俺剣部活やってたからしたことなかったわ。え、今2年3年今高3だよ。3かリング内だ、最高。今普通にもただの準備して普通に帰って。3かってイメージあるけど面白くないの準備。あ、じゃそんな遅くまで残んない、残んなかったわ。もう有能すぎてみんな、そうだ、普通にトントン拍子で進んでた。球技大会とかあるんじゃないの？あるねー。ああいうのもいいんじゃないの？バレーの時俺お荷物扱いされてるわ。なんで？身長ちっちゃいから。関係ないだろ身長。バレー前立たなきゃ。レシーブしろよお前、身長ちっちゃいからいらねえよってめちゃ言われるわ。いじられてんのか。かわいそうやなそれは。そんなこと言うやつぶっ飛ばせばいいじゃん。じゃあハンジョさんのことぶっ飛ばさないと。じゃあ俺が言ってやるよ、学校に。俺なんも言われやんだな。そもそもがバレエ何も言われない。うん、まあいいや。次はてかサッカーの時めっちゃ走り回っとるとは言われたわ。ずっと走っとるあいつって。めっちゃおもろいよマジで。想像しただけで。そういうスタンプあるよね、おいちゃんのオープンレッカー走ってる。あ、なんか顔が走りますね。ずっとサッカーボール追い続けとる。ガチおもろいわ。あれが想像してきたわ。そんな感じで追いかけてたわ。これか。そうそうそう。繁盛もあったんじゃねえのお前学生時代によ。俺が俺が何やったって。やべえ、なんか勝利 BGM 流れてきたバグで。えバグが始めたね。俺も間違いにバグってるわ。APEX でこれ勝てるぞ。これお前確定演出来たぞ。いやー任せてくれたまえ。これ勝つだろ。いけるいけるいけるぜ。めっちゃオトバグし、久々に出たこのオトバグ。いいね、残り4舞台。いけいけ。なんだあのキャラ選択の音楽。価値格 BGM 終わっちゃった。終わったね。終わったから知ってよ。でもね、10人いないぞ、今。近くにいるぞ、でも。リュウ君、右側にいるよな。バレーな、バレーな。ここ入ってんよ。入ってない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 よ。右の声入ればいいじゃん。いや、いるんやって。右、右、右。あ、でも、そこでもいいね。よし。お、いいよ。デューは絶対いる。勝ち確終了です。いやー。ここからお前の見つからぞ。いや、任せてくれ。あー。いや、動くな、動くな。大丈夫、大丈夫。絶対来ないで。うん。いや、下の方が良くない？昨日。めっちゃ動くやん。
いや、いいんじゃねいいんじゃねいいんじゃねやりつめてきそうだった。落ち着いて。大丈夫よ。足音を立てるな。はいで、3位。ちょっと中間しよう。ドキドキしてきた。緊張する。残り3部隊やぞ。なるほど。左の家さ、上ああ全部。左の家見てみようぜ。正面の家、相手どこ立ってるか。多分ね、次下入った方がいいよ、家の。相手の。ほんとか？だって、アンチ来るじゃん。そうだ。いけるか、そこまで。だって下、下だよ、下。床の。なるほど。下空いてんじゃん。そうそうそう、そこそこ、左左。歩いて。大丈夫、大丈夫。しかもまず気にしなくて、右、角行った方がいい、角。そうそう、そこそこ。いや、バレたけど。バレても来ないと思う。お互い、下来ない派でやってんな。来る、来たら、ジャンパー出して上取った方がいいよ。そんな高度なことできやる？できるできる。君ならできる。そうや。ガス掃除もおるぞ、近くに。いやー、緊張するね。大丈夫、大丈夫。大丈夫、大丈夫。右詰めてきたら。いや、多分ほぼ絶対ないと思う。うん、来ない。うん。相手上捨てたら負けるからね。来たらジャンパ出して行くしかないね。上に。だいだいだい。空爆要請されてんぞ。ついて、ついてに行く、大丈夫よ。ああ。大丈夫、大丈夫。ああ。どこおんのこれ。家、詰めてんじゃないかな。ちょっと、借りついてたりしてると思う。アンチ来たらちょっとずつ左前行けばいいと思う。あそうそうそう、多分下大丈夫だよ。そう、その正面歩いてった方がいいよ。え、これどうなってんの。右、そう、右前、たあの柱あるとこ。そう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 、相手降りてくるからね、リュウ君。それ上から相手絶対降りてくる。降りてくる、降りてくる、降りてくる。グレあればグレなんだ。来たぞー。ああ、ジャンパ壊されやんか。壊されても大丈夫。上行くよ。オッケー。オッケー。いや、相手一人です。あ、二人いる。こいつ潰せる。オフやった。よし。あ、二ポイント入った。落ち着いてね、落ち着いてね。おおいちゃん、キルポイクス。いや、六。この下。六だったら増えるぞ。残り一。マスター。終わった。中屋やったー、決めたー。ナイスー、よっしゃー、ナイスー。あーよかった、よかったー。ナイスー、ナイスー。よかった、よかった。ありがとう。久々にプラス3来たぜ。いいね。いいよ。ナイス、ナイス。あ、やっぱ最後俺が決めないんや。おいちゃん、さすがや。いや、いいエヴァだったよ。ありがとう。ナイス、ナイス。いや、このペースならマスターも余裕やで。下に巻いてるわ。久々に見たわ、ブラさん。ランクアップだ。イエーイ。最後マジで良かったな。良かったよ。フルポでいけたんが良かった。フルポ良かったね。よかったよかった。ありがとう。よかったわ。俺もう2時間ぐらい前からいつトイレ行こうかなと思ってたけど、ちゃんと行けて。よかったよ。そんな我慢してたの。うん。まあ、まあ、配信中、極力我慢しとるから。そうなんだ。いや、ありがとうね、今日、本当に2人とも。誘ってきてくれてありがとう。うん、うん、お前が誘ってきたんや。あ、じゃあ、そうそうだった。俺は譲れやん。あ、そうや、最後にちょっと破竹の付け方教えてよ。破竹付けようや。バナーってやつあるんじゃない。うん、破竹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 レジェンドで、え、あるはず。あ、バッチか。バナーでバッチでイベントミラージュランクリーグ。あー、終わりなきでこれかっこいい。完全勝利のこと？いや、破竹っていうのがあるんじゃないの？
射撃のメス、ヘッドショット、破竹ある！ミラージュで2連勝するミラージュ用バッチ、やった！本当だ、あった。え、どれと変えよっかな。よくわからんけど、これと変えよう。破竹ゲットか、ついに。わあ、うまいやつみたいやん。うまいやつだよ、もう。破竹ってわからんな。これマイナーバッチなんか。いや、わかんなかった。もう初めて見た、ちなみに。うん、いろいろあんにゃなぁ。え、おえちゃんってハンマー取ったことないの？ミラージュはない。他のキャラであるのか。オクタンで、あの、怒りファンマー2500は取ったことある。ミラージュなんだ。使ってんの普段。え、普段ミラージュ。あ、ミラージュなんだ。うん。2000ないんじゃねえかな。ないと思う。ないな。ハンマーがないですもん。2500、飛び越えて2500だもんね。上なんすよ。そうだね。あれは上振れましたね。いや、惜しいとこまで行ったことあんねやけどね。いや、でも楽しかったわ。めっちゃ楽しかった。ありがとう、本当に。おいちゃん、じゃあまた、できてよかったわ。うん。トロで持っといてね、ちゃんと裏のポイント無駄にしない。裏でダイヤ行っとくから、またダイヤ帯でやろうぜ。ね、ダイヤ帯また目指そう。うん。じゃあダイヤ行くまで誘わないでね。なんかあったら誘うかもな。また、はい、ありがとう。はい、じゃあまたね。じゃあまたね。ありがとう、バイバーイ。はい、ありがとう、お疲れ。はい。みんな抜けたけど、あ、これや。よし。はあ、というところでね、ちょっと珍しいメンツでやらせてもらったけど、よかったわ。やっぱしっかりゲームうまいね。よかったか。俺もよかったよ。楽しかったわ。というところで皆さん、また次枠で会うか。またな。ありがとう。じゃあバイバーイ。またね。あー、よかったね。あの未来のな、ゲーム界の中心になる2人やでな、若いやつらが。今日はね、そんな人たちとひとときを過ごさせていただきました。ありがとう。また。